シミが 100% のアヨシリーズなんですが、これお姉さんも着てますよ。そうなんです、今こちらね、素敵ですよね。スカルのスワロフスキーが繊細な輝きを出しています。このアヨシリーズはですね、実は日本ではトコしか買えないんです。そうなんですか、はい、こちらはチュニックっぽく着られるんですか。ちょっと長いですよね、はい、そしてこちらがですね、インターディというブランドで、こちらもパリから届いたばかりなんですけれども、これカシミヤ入りなんですが19,800円という、うん、はい、で本当オリジナリティあるからね、うん、香水瓶の形で可愛いですよね。可愛いですね。この香水瓶のシリーズと、うん、今、はい、ウエストポーチ、そうなんです、こちらのポシェットシリーズがさっき裏でね、はい、盛り上がってたんです私たち。すごいね、ウエストポーチポケットちゃんとついてますもんね、ジップで。そうなんですね、ナマシエみたいになってるんですが、実はここのポケットが開いて、ちゃんとポケットになって、ポケットとしても、ね、すごい使えると。あ、なんか中まで本当に凝ってますね。はい、ちゃんとなってます。中もね、ちゃんと凝って、ちゃんとポケットとしても使える。本当にかわいい。あ、色違いもあるみたいですよ。あ、グレーも本当にどれもあのフランスらしいと言いますか、うん、色使いがまた絶妙ですよ ね上品ですしね。上品、面白くありますね。素敵、すごいね、これ本当に肌触りのいいアイテムですから、うん、これからこれって七分なんですか。七分で、そもそも肩が、はい、でもちゃんとこういった感じで、うん、今みたいに細身のパンツでフラットシューズなんていうコーディネートも、ね、本当におすすめですよね、うん、はい、本当にあのオリジナリティがあるアイテムなので、うん、人とは被らないアイテムを探しているということは、本当に日本ではトコしか買えないですね。渡辺さんだったらどれをチョイスしたいですか。私だったら、はい、どれだろう、これかな、ベージュの色合い、素敵ですね。可愛いですよね、うん、でも今お姉さんが着てるグレーの気になる、こちらも気になりますね。わかりました、では渡辺さんには後ほどしっかりとチェックをしていただこうと思います。 ありがとうございます。さあ、いろいろと渡辺さんにも新作をご覧いただいてご紹介をしていただきましたけれども、はい、以前青山のお子セレブのお店にもお子さんをお連れいただいて、はい、はい、いろいろお買い物をしていただきましたが、トコセレブどのような商品が一番お気に入りですか。まあ、オリジナルのものとかも、ね、はい、たくさんあるので毎回行くたびに商品がいろいろ増えているので、うんうんうん、それはすごく楽しみですね、はい、あの渡辺さんはテレビの番組なんかに出られる時もトコセレブのお洋服を着てくださっているんですけれども、本当にあの渡辺宗さんがトコセレブの商品を着ていただくと局にすごく問い合わせが多いそうです、はい、あの渡辺さんのワンピースのところですかっていう問い合わせがすごく多いそうなんですけれども、番組結構たくさんの方とお話しされたり動いたりもされると思うんですが、うん、着心地はいかがですか。わー、とてもいいですね、うんうん、軽い、夏だとね、すごい肌触りがよく軽かったりもしますし、はい、通してもいいですし、はい、秋冬もね、本当に息にぴったりと合うものですけれども、あの皆さんもプライベートでも大変愛用していらっしゃるというお店ですから、これからも青山のショップには、はい、伺わせていただきますよ。じゃあもしかしたらお店に行ったら渡辺さんとお会いできるかもしれない、かもしれないですよね。じゃあこれからもぜひあのトコセレブのはい、応援していただきたいと思います。こちらこそよろしくお願いします。さあ、そして渡辺さんから今日は皆さんにお知らせがあるということで、はい、ちょっとご紹介をいただけますか。じゃじゃん、そうですね、はい、9月28日、はい、金曜日ですか、大阪の方なんですけれども、はい、名古屋のライブは終わってしまって、はい、追加公演になったので大阪の南、ビッグキャットというところで、ライブをやります。ちょうどこの日がお誕生日ね、渡辺さんのお誕生日会ということで、はい、もう本当東京名古屋はすぐソールドアウトで、はい、すごく盛り上がったそうですね。なので、はい、本当に急遽決まった大阪公演なので、はい、あの名古屋のね、大阪の方が名古屋のライブにいらっしゃって大阪でもやってという声から生まれたということですので、はい、ぜひ皆様9月28日お誕生日でもありますので、こちらにもぜひ、はい、ぜひありがとうございます。はい、そして、奈良さんといえば、はい、いろいろと商品のプロデュースの方も今していらっしゃいますけれども、はい、ネイルサロンも、あ、ネイルサロン、こちらは岐阜ですね、はい、岐阜駅の方でアシティの方でネイルサロンをやってます、はい、そして
家具のプロデュースをしてらっしゃるんですね。はい、これはネットショップとお店が白金台にあるんですけれども、はい、セレクトショップのお店をしていて、トコさん、トコセレブさんでも、はい、家具を購入してくださっていて、置いてあります、ね、はい、そういった、じゃあトコセレブさんに行けば皆さんプロデュースの家具が見られないということは、はい、お付き合いもあるということで、ぜひこれからも幅広いご活躍を期待しておりますので、はいはい、そしてまた名古屋にもぜひ、はいはい、足を運びくださいね。もちろん地元ですからね、はい、よろしくお願いいたします、はい、さあたくさんお話を伺ってまいりましたが、ここでですねお待たせをいたしました。お着席の皆様、渡辺さんとの握手会へと説明させていただきたいと思います。さあ握手会なんですけれども、前列の方よりご案内をさせていただきます。